皆さん、おはようございます、こんにちは。昨日に引き続きバイオハザード RE2 レオン編続きからやっていきたいと思います。昨日はありがとうございました。結構たくさんの人が来てくださってありがとうございます。今日ね、こんな土曜のお昼なんですけど、多分ね、皆さん外出ね、したいとかいろいろ用事もあったと思いますが、私の配信に足を運ぶって変だな見に来てくださってありがとうございます。というわけでね、今日も続きからやっていこうと思います。昨日最後にセーブしてから本当に何もしてません。ちょっとアイテム回収とかしとこうかなとも思ったんですけど、何もせずキングダムハーツを始めてしまいました準備しろよってねいや、キングダムハーツね、もう感動しすぎてずっと泣いてましたね、私。やばい、空めっちゃかっこいいみたいなね。はい、そんな感じでした。まあ別のゲームの話はさておき、早速やっていきましょう。今日もね、画質が不安ですが、お、なにこれ、達成したレコード。なんだろう、トロフィーを取ったらなんか見れるようになるのかな。コンセプトアートだって。なるほど。じゃあストーリーですね。声入ってるかな、ちょっと待ってくださいね。まあ大丈夫そうだね。コンティニュー、ロードゲーム、ロードゲームかな。最後タイプライターで、あら、なんか2つできてる。あ、オートセーブと自分のセーブとでセーブデータが別にできるんだ。あ、そうなんだね、知らなかった、びっくりした。じゃあこっちの一番新しい方かな。そうですね、じゃあこれで。昨日は結局ハンドルとキーカードを使おうって言ってやめたんだよね、確か。で、その部屋がどこだったか、マップ見ればわかるかな。マップになんかね、いろいろ書いてあるもんね。これだね、これと、あ、そっか、これもあるのか。なんかチェーンがかかってるドアを開けられるやつだね。これはどこに使うんだ。地図、どこだったかな。プシュー、あ、こ、いや違う、ボイラー室なんて入ってないもんだ。プシューってやつどこだったっけ。あ、ここか、シャワー室、これだ、ハンドル。あ、すごいすごい、便利だ。ダイヤル錠、キーカードは多分キーカードを使える場所すら調べてないと思うから書いてないよね。ロッカー端末、武器ロッカー、あ、これか、これだ。あ、じゃあいっぱいロッカーがあって開けるところだ。番号を押して、あそこの奥に武器ロッカーがあるんだね。どうしようかな、どっちから行こうかな。あ、じゃあ武器ロッカーが1階だから1階から行こうか。で、今ここだから、ここから出て、オフィスのゾンビの中を通って行って、こうだね。オッケー、回復持ってるんだっけ。持ってるね。あっちか。いきなり盛大なお出迎え。ちょっと待って。あ、よしよしよし。再配置された。あ、ちょっと。後ろにいたんかい。待ってください。
ゾンビいるんだっけ、なんか入ってきちゃうのか。これだね、これでしょ絶対。でもさ、ショットガン、あ、もしかしてショットガン、ショットガンだショットガン来た、やっぱやりました、これで戦えるね。ちょっと待って、体力がちょっとやばいから、もう一発食らえるのか、これで。で、ショットガンの弾を取りたいな。まあ確かなんか拾ったやつ箱に入ってるよね、アイテムボックスに。シャワー室にはどうやって行くんだ、このまま上に上がればいいのか。ここから上に上がってここに出るのか。あれ、ここってアイテム、おお、ここがあれだっけ、アイテムボックスだっけ。よし、あ違う、アイテムボックスじゃない、アイテムボックスだ。これこれこれを取って、なんか結局木材今のところそんなに使う場所ないよねお、来ましたよ、ありがとうございます。また今日もなるべくコメント読んでいくので書いてください。今何しようとしたんだっけ。あ、そう、木材を使うとこあんまないよねっていう話だ。閃光手榴弾って今までのバイオ5とかからすると、リッカーに閃光手榴弾、あ、効かないか、目見えないのか、効かないや、間違えました、効かないね。じゃあ普通になんか武器であるだけか。じゃあ宝石持ってこうかな。でもそしたら1個しか取れない、いいや、やめよう。よし、でそこの階段を登って、あれ、今装備はハンドガンなんだよね。これショットガンに切り替えるのは、あ、こうか、リロードしとこう。よし、いや絶対そろそろね出てくると思うんだよね。おお、で、あ、なんかいる、そこがシャワー室か、ここにゾンビ、あ、あなた動き出したのね、昨日は止まってたけど、いつか外したー、どう、ちょっと死んだの、死んでない気がするけど、いや、でもあれかな、後で復活しちゃうとまた弾がたくさん打たなきゃいけないのかな。死んでいる気がする、死んでるね。でここかな、何もいないよね。あ、なんか動き、今にも動き出しそうなのがいいけどとりあえずいいや。で、これだね。おお、止まった。これさ、ここのさ、たまに見かけるこれどうやって開けるんだろう。なんかあれかな、クリア後にならないと開かないやつとかかな。どっかにヒント書いてあるだろうか。お、ちょっと、おい、やっぱ生きてたんかい。え、ゾンビもしかして死なないやつ、もしかして全部生き返ってる。あ、ちょっと動き出しそうな人他にもいるけど、いや困るな、これも動きそうだけど。
ら。ちょっと待って、ちょっと待って。ガンパウダーね。これは？なんもない。これはあれか、通路を開けるために来ただけかな？なんか持ってる？持ってないね。オッケー。うん。じゃあ、いざ行こう。お、新しいとこかな？お、スターズオフィス、いいね。武器庫、理念室。あ、ここは、そっか、開かなかったのか。あれかな、裏側から開けられるのかな。そうすると図書室に行けるんだね。お、ショットガンの弾。よしよし。すごい。ちょっと待って、待って。ついに来た、ついに来たの。ついに来たの。さっと行けば。ちょっと。いや、あのね、そこのドアに入りたいんだけど、物音を立てたら気づいてしまうのではないか。一応、そっと、そっと行ってみる。いや、絶対バレるでしょ。そっとね、そっとか、スティック倒すの難しい、そっとね、バレるよね、バレるよね、バレない。もう壁かな、歩い走って。よし、レッドハーブ。あ、大丈夫そう。あ、いいね。意外とドア開けた音とかバレないんだね。よかったよかった。お、これは？ん、なんか必要なんだね。これは？お、ドアが開いたっぽい。違う、なんか鍵が必要なんだ。ドングルキー。ドングリじゃないよ。 USB ドングリじゃないよ。知ってるっつーのね。おー、あー懐かしい。なんかこのジャケットとか初代バイオもかけてあったな。あ、なんかある。先行手榴弾だ。先行手榴弾ってどうやって構えるんだ。装備する。あー、なるほどね。で、これでなるんだ。ナイフと交換する感じだ。ナイフはでもあれだね、噛みつかれた時に使えるから、こっち装備しといた方がいいな。よし。これは？お、救急スプレーいいですね。あ、これ以上持てない。どうしようかな、後で取りに来るか今使うか。これも取れないでしょ。取れないね。救急スプレーはどうせ結構食らってるし使おう。で、取ろう。よし。あとはなんかすることはないのかな。なさそう。あ、こっち行ける。これは電池。電池か、取りたいな電池。電池どこで使うんだ。なんかバッテリーが必要なとこあったっけ。ヒューズはあったよね確か。んー、ちょっと覚えてないな。これもしかしてアイテム取り替えられる？これと。あ、そんなことはできないね。取り替えられるんだったらすごいなと思ったけど。階段。お。あ、3桁ナンバーの金庫。9157。あ？どこの金庫？のあれ、西側オフィスのことか。
西側オフィス、あれだね、ゾンビがいっぱいいて、レオンの机の鍵を開けろって言ってたとこだね。うん、オッケー。じゃあそこの鍵が開けられると。電池は後で取るとして、今でもキーアイテムを持ってないから、とりあえずアイテムボックスに行って、なんかキーアイテムとこのいろんな手榴弾とか交換しないと先に進めないね。うん、でここは USB どんぐりUSB どんぐりで開けると。 OK。 じゃあ出て、リッカーがいるから気をつけないと。この音は平気なんですか？あれ、いなくなった。でもさ、これゾンビが来てさ、ゾンビにドーンって銃撃ったら多分バレるんだよな。ちょっと待って、どのくらいのスピードで進んでいいんだ。普通の徒歩はいいのか。あー、ちょっとでも一回戦ってみたいような気もするけど、え、バレてる、これバレてないけど、これ絶対あの触っちゃったらバレるよ。おっと、どうしよう、来てるな。ちょっと死ぬかもしれないけど撃ってみようかな。行ってみる。行ったんじゃない、これ行ったわ行きました。あー、よかった。生き返ったりしないよね、これは、さすがに。あ、グログロそして喜ぶっていう。ちょっと声小さい。オッケー、ちょっと上げたけどどうだろう。ちょっと待ってね。あーあー、もうちょい行くか。よし、上げたから、もしかしたら私が息を吸う音まで聞こえるかもしれないこれはダイヤだね。お、これで開くんだ。ちょっと待ってめちゃくちゃ待ってるけどOK。 お、よかったよかった。メインホールにこのまま行って、アイテムを変えて、ちょっと待って、今現在で使えそうなアイテムがあんまりないよね。あれか、わかった。西側オフィスの鍵だ。あそこを開けよう。待って、とりあえずこれを買わせるか、私は。引きつけて、こっちだよ。はいはい。こっち。カモン。全然来ないんですけど。やっぱあれか、私が男だからいけないのか。お、気づいた。もう一人気づいて。ね、そのドアに行きたいの。そのドアに。行けない。行けなかった。行く。私は行く。よし。行くぞ。ああ、安心の明るみ。でだ。ちょっと待って、でも電池取りに行きたいから、もう一回今のとこに行かないとな。
これはいいね。で、ガンパウダーもう一回いいね。レッドハーブも入れといて、ちょっとショットガンをそんなに多分撃たないと思うから入れとこう一回。うん、オッケー。でもう一回ちょっと戻って、あれ上だね。あれいいんだよね、ここで。で、そうむしろ入ってきてほしい。いいぞいいぞ。でちょっと来てもらって、そのままそのままです。いいですいいです。よし、このまま行けばいいかな。よしよし、いいぞいいぞ、いい感じです。とりあえずリッカーはここはもう出ないよね、今は。おお、あれなんかこんなに2人は愛し合ってる感じでしたっけ。すごいなんかぴったり寄り添ってますけど、ここだね。で、レンチを取って、なんだっけ、あれか、ガンパウダーか。ショットガンの弾。オッケー。2つでショットガンの弾？あ、違う、これと普通のガンパウダーでショットガンの弾で、これ2つでマグナムか。じゃあこれ取っといた方がいいな、使わずに。マグナムの弾ね、多分最後ねいっぱい必要だと思うんだよね。じゃあ西側オフィスに行くか。待って、ここいるんだよね。どこにいるの、そこにいるの。ちょっとどいてほしいな。そんなにさドアにね張り付かなくても最高だ。ちょっとお兄さん、次はなんだ、次はなんだ。お兄さん気づいてくれないの。お兄さん仕方ない、撃つか。ごめん、ちょっとそのナイフ欲しいからちょっと買い直した。あ、いいねいいね。よし、で、おお、元気元気いっぱい。よし、そしたら西側オフィス。ここいっぱいいるからな。で、これだね、ダイヤル錠。でも2つあるよ。どっちだろう。いっぱいいるから、ちょっとなんかゆっくり見てられないよね。なんかこれでもレオンの机？あ、ちょっと。これレオンの机のやつなのかな。あ、ちょっと、ちょっと、やめてください。ちょっとさ、そのゾンビが一回こう外に出てきてくれないかな、あの部屋から。
そうそうそう。なんだここに、ここに、あ、他にもいた。あー、なるほどね。そうなの、そうなんだ、いっぱいいるな。ちょっとこれはミスった、ミスりましたよ。待って、後ろからも来てる。こっちにもいるんだよね。ちょっと仕方ない。もう一発、まだ死なない。よし、これで、とりあえず1個減ったかな。オッケーオッケー。で、ダイヤル錠がどこだっけ。これは何、ガンパウダー、ちょっと今いらない。これ、あ、このメモは、ガンパウダーについてのメモいらない。あーやめて。やばいやばいやばい。どこのダイヤル錠だって。ちょっと見よう、どれだ、これだね。耐熱金庫、耐熱金庫、金庫とはこっちか。やっぱこれだ、これだ。これがなんだって。左9、右15、左7。ちょっとこれは分かんなくなりそうなんで、ちょっと写メを撮ります。昔はメモ書いたんだけどね。よいしょ。で、左9、右15、左7。左に9の右に15。あ、間違えた。え、ちょっと待って、左にしたら右になるのか。ちょっと待ってよ、左に9、あれ、こうだよな。右に15、あ、いいのか、このまま15にすればいいのか。で、左に7、開いたー。あ、よかったよかった。あ、ちょっと全然キーアイテムじゃないし、でもまあアイテム増えたからよかった。ちょっと待って、そしたらやっぱこれ開けなきゃダメだな。これある、ちょっと全部撃ったらしんどいな。ちょっとホットガン撃ってみるか。もし一発で死ぬのであれば。死ぬね。ちょっと、ごめん、あ、もったいないことした、ちょっともったいないことした。すいません。ここを解こう、やっぱ。N、 これは？ん？これなんだ？作戦報告書。なんかファイルだね。N、E、B、ちょっと待って。これ両側についてるから、一個ずつやればいいのでは？ N、E、D、 開いたー。で、こっちが、なんかいるな、また。おっ、え、これだな。G かな。G、R、M。あ、ちょっと、ちょっと。G。あら？ G がない。G がない。ってことは逆だ。M、R、G だ。M、R、G。開いたー。よし。ちょっと全然アイテムいや、いいんだけどね、嬉しいけど
先に進めるアイテムじゃなかった。これはそのままこれで組み合わせられるのかな。おお、いいね。なんかかっこよくなった。ちょっと待てよ、ちょっとゾンビがね、いっぱいいるんだわ。ちょっとあっちから出よう。はい、アイテムボックスに行きたい。よし、いや、ここは安全だね。誰も来ないよ。そしたらこれは預けて、結構なんかあれだな、アイテムが、アイテムじゃない、救急スプレーっていうか回復アイテムがいっぱい使っちゃってるからしんどいな。ショットガンの弾をリロードして、あ、できない、ここじゃできないんだ。宝石持っていくか。いや、いいな、ナイフが2個あるからこれを預けて、そうして、そういえば緑ハーブどっかに置いてきたな、取ってないのがある気がするな。よし、まあいいや、これで、でリロードして、でこれは預けよう。よし。